ポケモンリトルバスターズ進化前のポケモンだけでマスターボール級を目指す企画ですね。前回の動画でついに念願のハイパーボール級まで行くことができ、まあ、あとランク1、11がマスターボール級なんで、あとランク1上げることができたら、この企画クリアできるということで、引き続きやっていこうと思います。まあ、残りもう少しですね。でどっかのタイミングで疲れパーティー変えるわみたいなこと言ってたんですけど、もう無理です。この動画撮ってるのが1月31日なんですよ。1月31日が、ポケモンのシーズン最終日で、もう言ったらもう残り24時間切ってるわけなんですよね、タイムリミットまで。そこを過ぎちゃうとランクが全部リセットされて、ここまで積み上げてきた、まあ、今対戦回数173、これが全部パーになるんですよ。で今更新しいポケモン育成して試す暇とかないし、まあ、時間もないし、これが一番自信あるんで、こいつらと共に多分3連勝することができたらランク上げれるから、まあ、ゴールはもう目の前ということで、ペガサスさん対戦よろしくお願いいたします。あー、ドヒドイってがちょっとめんどくさいな。こういうドヒドイビエリと当たった時の考え方としては、まあ、相手がなんか嫌がらせ、めちゃくちゃ性格悪いやつはドヒドイで投げてくるんですよ。こんな雑魚パーティードヒドイで一匹で詰ませれるやろみたいな、まあ、正解なんですけど、まあ、相手がドヒドイでを出してくるタイプか出してこないタイプかを見極めて選出をしていかないといけないんだけど、この人はトレーナーネームペガサスでしょ、まあ、いい人感が漂ってるから、まあ、多分ドヒドイで投げてこないですね。まあ、なんで小刀は投げないです。ドヒドイレを完全にメタルンだったらハサミギロチンを持ってる小刀を投げないといけないんですけど、まあ、僕ぐらいになると対戦相手とマッチングしただけで、まあ、相手のトレーナーネームから相手の人となりが分かるんですよ。この人はドヒドイレを投げて嫌がらせをしてくる人じゃないんで、はい、大丈夫です、よろしくお願いいたします。と言いつつなんだかんだで一応チョンチー連れてってるんだけどね。これはゴーエンジか。ゴーエンジ君は、チョンチー VS ゴーエンジは多分飛び膝蹴りとかから入ってくると思うから、さすがに炎技から入ってこんやろ、火炎ボールから。飛び膝だったらうまいんでデスマス下げですね。うわ、終わるかなこれ。てか、まあ、余裕ぶっこきすぎた。ハイパーボール級に上がったのが確か1月24日。あー、待って、ダイバーしてきた。これダイバーンだとやばいな。そう、ハイパーボール級に乗ってたのが1月24日ぐらいだったっけな、それぐらいだったんだけど、この1月31日のギリギリのタイミングまで一切このクルスローも起動せずに、うわ、ちょっと焦り始めてるな、調子乗ってたからな。普通にメインローム動かしてるんですよ、普通にポケモンやってて。ダイナックル、あ、オッケーオッケー、ダイナックルだったらいい。とりあえずトリックルーム貼って、まあ、今までのね、俺たちの信じてきた大盤、はいはい、俺たちの信じてきた、これがあれですよ、トリルダルマ、デスダルマで、なんだっけな、何を言おうかとしたんだっけ、あ、そうで、前回の動画撮影、ハイパーボール級に乗ったタイミングから一切対戦してないから、その連勝ボーナスみたいなのが続いてるんですよ。だからこの対戦を勝つことができたら、そのランクのゲージの上がり方が普通に1回勝つよりもめちゃくちゃ上がるんで、ここは勝っていきたい。今のところこっちのポケモンが先に1匹倒されてるんですけど、流れとしてはいいですね。トリックルームターンも温存できて、しっかりトリックルームも張れて、まあ、エースバーンはたまに気合のタスキ持ち個体がいるんですけど、タスキの可能性も潰しつつ、ダルマッカの第6圏内に入れてるんで、てかね、なんでその1月24日にハイパーボール級になってそっから1週間も放置してたかっていうと、なんかこの1週間マジでやる気なくて、なんか風邪ひいたりもしてたからさ、全てのやる気が奪われてて、なんかあれなんだよな、なんて言えばいいんだろう、やり始めたら、まあ、今みたいにやり始めたらしばらくの間集中できるんだけど、そのやり始めるまでが億劫というか、めちゃくちゃ精神的にさ、心の壁、乗り越えなきゃいけない心の壁が分厚すぎて、それを乗り越えることができなくて気づいたら1月31日になってて、あー、そろそろやべえ、いよいよやべえ、これいよいよまずいぞみたいな、まあ、焦り始めてるんだけど、時すでにお寿司なんだけど、まあ、とりあえず相手のエースバーンを倒してここダイマックスさせなかったのは、ダイマックスターンを温存したかったからですね。言わなだれ当てる前提だったら、まあ、ダイマしない方がお得かなと思ったんだけど、ドラパルとタスキ、相手のパーティーどれが持ってるか分かんないんだよな。ドラパか、まあ、エースバーンか、まあ、ゲンガーのどれかだと思うけど、まあ、でもドラパがその中だと一番持ってる可能性低いだろうから、ダイアイスでぶっ飛ばして相手のラス位置が何かですね。ここでドラパルトをわざわざ投げてくるってことは、ドヒドイでいないんですよ。ドヒドイでだったら多分ドヒドイでから入ってきてるから、やっぱ相手いい人でしたね。トレーナーネームからも
読み取ってくる。でこれまあ、タスキだったとしてもあられダメ、わタスキお前が持ってるんかーい、お前が持ってるんかーい、まあ、一番ないかなと思ったけどな。言うてドラパがダイマックスした誰マックを一撃で落とせる技はおそらくないから、はいはい、ドラゴンアロー耐える、まあ、それは耐えますよと。であられダメージで相手のドラパルトが落ちて、でなんだっけ、ドヒドイデがいないんだったらトリルのダルマッカの攻撃を耐えれるポケモンいないから、てか最悪ドヒドイデだったとしても一応まだこだわりメガネを持ったチョンチーが生きてるからなんとかなる可能性はある。ゲンガー勝ち、ゲンガー勝ちです。これはタスキはドラパが持ってたんで、まあ、これはダイアスでぶっ飛ばして終わりと。ふぅ、いやでもこれ1回目1戦目勝てたのでかいな。ランク上がったから、まあ、負けてもハイパーボール級から落ちることはないからある程度の安心感はあるんだけど、まあ、正直もうこんなんさっさと終わらせたいんですよね。こんなんさっさと終わらせてマスターボール級乗せて、普通のあの何も縛ってないポケモンのロム、まあ、今順位が170位ぐらいなんだけど、そっちそっち上げて2桁とかでフィニッシュしたいから、こんなことやってる場合じゃないんで、パパパって終わらせてやっていこうかなと思います。オッケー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 、ゲージ一気に上がるまあ多分次勝ってもなんか上がんないと思うけど、まあ、ここで勝つことができたら だいぶ楽ですね。煮干しさん対戦よろしくお願いいたします。あーおい、なんでドヒドイでこんな当たるわけ。こいつはドヒドイで投げてくる、うん、トレーナーネームが分かる。こいつはドヒドイ、てかドヒドイで投げてくる投げてこないの前に別にドヒドイではどうでもいいんですよね。全部きついからな。受け回しは勝てない。コマタナのギロチンを通していくのが一番簡単なんだけど、ギロチンを透かしに来るドラパルトとか、まあ、そもそもギロチン自体が不安定な技で相手がタイミング見てダイマックスを切ってきたりすると、まあ、ダイマックスポケモンに一撃必殺技当たらないからさちょっと怖いんだけど、まあ、ワシボンの通りが結構いいからワシボンでドヒドイで崩しに行けるようにドヒドイでかなり厚く見ます。ギロチン持ってるコマタナと、まあ、メガネ電気技で圧をかけていける、まあ、チョンチこれでいこうと思います。よろしくお願いします。若干ドラパルトに薄いけどいけるかどうかでもまあ僕みたいな人いると思うんですよね。そのやり始めたら集中できるけどやり始めるまでが壁っていう人、なんか調べたんですよ一応こういう症状をどうやって治せるのかなと思ってさ、あヌオウか、ヌオウ VS ワシボンはこれ実はねワシボン側が有利対面なんですよ。てかコメントで知ったんだけど、ワシボンってそのダイジェット、まあ、ダイジェット打てるポケモン自体は、まあ、今の環境たくさんいるんだけど、そのトエキッスから、まあ、有名なところかっていくとトエキッス、ギャルドスとか、まあ、ダイジェット自体を打てるポケモンはかなりいるんだけど、その物理ダイジェットですね。物理打点でダイジェットを使えるポケモンで一番ダイジェットの火力が高いのってなんかワシボンらしいね。コメントで書いてあって、あでも確かいいなと思って、こいつのダイジェットってそのギャラドスのダイジェットより火力が高いんですよ。張り切り補正が降るからさ。そう考えるとなんかこいつ、バケモンやなって。進化系のウォーグルよりもダイジェットのパワーが高いんですよね。そう聞くとさ、これめちゃくちゃ強く聞こえてくるよね。そう、ほらね、ヌオーってね、結構耐久が高いポケモンなんですけど、さすがね、物理火力ナンバーワンから放たれるこのダイジェット。ヌオーすらもう確定2発で持ってってくれると。まあ毒はもらっちゃうんだけど、ここでヌオー処理できるんだったら、それはそれで OK なんで、読みます。ここ相手守るしてくるな。こっちの大魔ターンカラスプラス毒ダメ重ねるあれでだ、守るしてくるんで守るに合わせて大ナックルを打ちます。で、ダイマックス技は、相手のなんだろう、相手側がダイマックスして大ウォールをしてこない限りは貫通するんですよね。まあ、貫通するっつってもダメージはそんな入らないんだけど、まあ、何が一番でかいかっていうとこの追加効果を受けれる点ですね。ここはしっかり読めてる。で読んで、これ調子いいっすね。いや調子いいけど勝てるかどうか分かんねえな。ここ連勝できたらマジででかいんだよな。で次の攻撃で、まあ、ヌオが死ぬか、まあ、裏のポケモンが見えてそいつにかなりダメージが入るか。うわアーマーガーとか言ったらきつい一応 A1 段階上げてるけど、さすがにアーマーガーレベルの耐久を持ったポケモンは、まあ、削りにいけないだろうから引っ込めた。うわってことはアーマーガーいる感じですかね。いや、魔法ヒップは受けれなくない？その生クリーム消し飛ぶが飛散するけど、ぐっちゃぐちゃになって。さすがに耐えれないと思うけど。なおけおけ、魔法ヒップ飛ばす。切って誰かあれか。
まあでもあの HP の布を別にオソルルに足らんですね。あそこまで削れとけばメガネチョンチューでも処理効く可能性あるから、まあ、結局相手のラストが何かだけど、ダイジェット2回打ってるんでドラパとかでも怖くないし、アーマーガーが一番うざいですね。バンギはインファで飛ばせるし、おっきょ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 、バンギはインファで飛ばせる、かっこ張り切りで当てることができたらみたいなところあるけど、まあもうチキ外しにチキってたら勝てるもんも勝てないし、ここどっちにしろ裏のポケモンでバンギ受けれないからインファで突っ込むんですけど、ダイマ切ってきてくんないから、バンギにめちゃ切った、アドアドアド、いやこれはアド、相手バンギダイマーしてるけど、こっちのワシモン1回ダイナックルって栄養1段階上げてるんで、まあ、相手のバンギが相当耐久に振ってたとしてもさすがに張り切りインファイトは耐えれないですね。当ててくれ、頼む、当てろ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 よ、ここオッケー、落ちるでしょ、落とせる、いやこれは勝ったと思うな。相手のラス1ヌオーでしょ。いやでもヌオーな、なんかあれダイジェット入りすぎだから、あのヌオー何なんだろう、耐久 HB じゃなくて HD とかに寄せてる方なのかな。ヌオーなんか両方いるんで、 B に熱い方と D に熱い方、でインファでこだわっちゃってるんでブレバ打てないんですよね。でインファであの HP のヌオー、いやてかこれ TOD した方がいいんじゃね、こっち3体ポケモン残ってるし、相手ヌオーでしょ。ヌオーの技構成守るまで見えてて、守る、水技でしょ。ネット、ドクドク、自己再生の4つで確定だと思うから、多分、小刀とチョンチューに一貫する技がないんですよね。だから時間を使いつつ、小刀で毒を透かしてネットをチョンチューで受けるみたいな動きをしてたら、多分時間からして勝つことができるから、それ、それ狙うか、勝ち、貪欲に、いや俺はもう貪欲に勝ちに行くよ、こっから。あれこれさ、Y の残り技選択時間が残り3秒しかなくて、対戦終了までさ残り50秒なんだけど、あれこれってこっから秒でもしかして技選択していかないと Y 負けるやつあれこれって、ちょっと待って、これって自分の持ち時間なくなっても負けなんだっけ。え、自分の持ち時間なくなって負けだったらさ、これもう勝ちようなくね。チョンチ落ちる、これ毒でチョンチ落ちて、小刀とワシボンなんだけど、これ両方ヌオーのネット圏内なんですよね。うわ、マジでミスった。これさ、ただの遅延プレイヤーじゃん。え、これ、負けだよな、多分。僕のね、記憶とか、ルールが正しかったら、再現時間がなくなりました。あ、だよ、あ、ちょっと、これ、え、これ、TOD 下手な人じゃん。ただの、放置外役プレイヤーやん。うわ、マジかよ、これ。でも、勝てたな。うわ、勝て。TOD を仕掛けようとして失敗してた男がいたんですよ。なーに、やっちまったな。男は黙って切断。切断は絶対にやっちゃダメなんでやめましょう。無様な敗北から、まあ、とりあえず2連勝して次勝てばマスターボール級乗るよってところまで、ランク上げてきたんで集中してやっていこうと思います。シルヒナさん対戦よろしくお願いいたします。まぁ、ちょっとねラフレシアがあんま見ないポケモンなんだけど出てくるかな。僕の経験上ね、アイアントはめっちゃ出されますね。ほぼ確実に出てくると言っても過言ではない。ドラパより選出率高いと思いますね。アイアントどうやって潰そうかな。アイアント潰しに行くんだったらトリックルームからのダルマでフレアドライブで焼くのがまあ、一番手っ取り早いんだけど、そう、トリルを張るにおいて障害となってくるのが、ダルマより遅いであろう、ニーフィア、あと、シザリガー。この2体がトリル張った時、逆に相手にトリルを利用される展開になりかねないから、まあ、あんまりトリックルーム進出したくないっていうね。マシボン、リオルってどうにかならんかな。最悪なんかチョンチでダイマ切って、アイアントは倒すみたいな、展開に持っていこう。これでいきます。よろしくお願いいたします。何の話だっけな。
あ、そう、なんか精神的心の壁があってやり始めるまでがめんどくさいみたいな話だったけど、なんかネットで調べたら、なんかそういう人の特徴ってのは、やること、選択肢が少ない人がそういう思考に陥りやすいらしい。まあ、確かになと思って。まあ、Y ポケモンやるぐらいしかやることないんで、まあ、選択肢の幅がめちゃくちゃ狭いんですよね。生きていく上において、外にも出ないしさ。なるほどなと思って。まあ、それだけなんですけど。これはヒートロトム相手にはチョンチー投げとけばいいから、連れてきてよかったな。チョンチーね、最初パーティーに入れてた時は、いるかみたいなことを結構言われてたんだけど、あの、ハイパーボール級になって、いや、スーパーボール級からかな。いや、日本人とめっちゃ当たるようになったんですけど、日本人ね、ロトム好きなのか知らないけど、めっちゃパーティーに入れてるから、まあ、それだけでチョンチーが行きますね。ドラパルト、まあそこ、あーね、ここ交代読みでマジカルシャインとか打ててたらかっこよかったけど、普通にボルトチェンジ打っちゃった。相手のパーティー電気向こうもいなかったし、ボルチェン打って、裏やばくね、ドラパルト。ワシボンでどうにかするか。これね、なんとワシボン、ドラパルトのドラゴンアローで死ぬんですよ。それぐらい耐久がないポケモンだから、まあ、進化の奇跡とかは持ってたり、耐久ぶりとかだったら耐えるかもしれないけど、こいつエースだから、まあ、ドラパのドラゴンアローで死ぬから、ここダイマックスを切らざるを得ないっていうね。あー、いや、きついなー。でもここでダイマ、おお、相手もダイマ切ってきたぞ。それはでも結構ありがたいかもしれないですね。アイアントが裏にいるかどうかわかんないけど、アイアントにダイマックス切られるのが、まあ、個人的には一番辛いんで、ドラパにダイマックス切ってくれるんだったら、まあまだ。問題はこの、マシモンが対ドラパルトに対して、どれぐらい頑張ってくれるかっていうゲームなんだけど。あと、このリトバスシリーズね、動画内に広告めっちゃ入れてるんですよ。理由が、普通の対戦動画に比べてコスパが悪いっていうか、動画にかける時間が普通の動画の、どれぐらいだろうな。多分長い時は、4、5倍ぐらい収録してる時あるんだけど、そう、だから広告いっぱい入れて、自分の気持ちを少しでも楽にしようという、そういうコンテンツ。大ドラグーン。まあ、これは、耐える。そう、試合がどうしても思んない試合とかが増えちゃうから、そういうの切ったりしていくと、対戦回数、収録時間が自然とかさんでって、はい。辛いんですよ。いろいろとね。裏で努力してると。裏で努力してることをアピールするやつはクズだけど、まあ、クズっていうか小物ですね。小物だけど、俺は小物なんで裏で努力してるアピールをガンガンしていきます。ダイドラゴンこれ死ぬ。ダイジェット打ってもドラパー抜けないっすね。まあ、スカーフが発動してる状態だったら抜けるけど、で、ワシも落ちて、いやーでもこれきついなー。ドラパー倒せなくね？ダイドラゴンでしょ。勝ち目があるとしたら、ニオル投げます。ここ真似っこするんですけど、多分、ドラゴンアローのダイマックス技だから、ドラゴンアローをコピー入れると思います。真似っこは、あれですね。相手がダイマックス技を打ってた場合、ダイマックス技の元となる技を、コピーすることになるんだけど、まあ、おそらくドラゴンアロー。てかこれ、流星とかだったらやばいっすね。流星とかだと、まあ、リオル特攻めっちゃ低いんで、多分、あの HP のドラパルト、倒せないんですよね。ドラゴンアローでも、ちょっとギリいけるかどうか怪しいんだけど、だからドラゴンアローであることを願ってるけど、相手マネッコケアしようとしてるかなと思う長考時間かなと思ったけど、ドラゴンアロー、これいけるかな。いや、木枠ねこれ。いや、ちょ、届け、まあ、危ねえ。あ、急所じゃないんだ。ギリギリ、めちゃくちゃギリギリだったな。ドラパ倒します。まあ、ヒートロトムはチョンチーでケア効いてるんで、相手のラストが何かですね。アイアントだったら、リオルの、まあ、飛び膝かける2で倒せることを祈るしかないんだけど、ここ、相手がヒートロトムから入ってきた時がちょっとめんどくさいんだよな。ヒートロトムじゃない方から入ってきてくれることが個人的な希望なんですよ。で、ヒートロトムから入られると、そう、何がめんどくさくなるかって、まあ僕は相手のラス位置がわからない以上、そのリオルの気合の助けを絶対に取っとかないといけなくて、ここはチョンチーに引くんだけど、相手は僕がチョンチーを選出してることも見えてるから、ここ相手からすれば交代読みができる対面なんだよな。あ、シャドーボールか。それはいいや。なんかチョンチーの交代に合わせて相手のそのまだ見ぬポケモンを合わせられるっていう展開が一番だるかったんで、まあ、シャドーボールぐらいだったらまあ受けて死んぜようということで、シャドーボール、これ後にやつ耐えないかな。これメガネ持ってるんですけど、チョンチ。ヒートロトムね、H ブリヒートロトム、ハイドロポンプで一発で飛ばせないんですよ。なんと。まあ、リオルの技圏内まで入れてくれたら、まあ、いいかなって感じなんだけど。あー、でもこれはそれにしても硬すぎるから、さすがに直気持ちのロトムだと思う。相手のラストが何かな。アイアンと希望なんだけどな。
ニンフィアとかだともうきついっすね。耐えた4残った、これもしかしてちょっと美味しかったりする。ニンフィアきつい。ニンフィアだったらもうリオルの岩のダルでひるませ負けるしかない。ラフレシアもきついですね。打点がないんで、チョンチーもリオルもラフレシアに対する打点がないんで、まあ、シザリがアカイアントだと勝てるかなっていう感じなんだけど、お、あるあるある、シザリが OKOKOK。 とりあえず第一関門突破。奇跡的にアクアジェット切ってるとかないか。アクアジェット切ってるとか、こだわりハチマキ型シザリガーで悪事を打ちたくないみたいな、そういう奇跡的な展開ないか。まあまあさすが、たま、命の玉、命の玉。これシザリガーってなんかタスキ持ちの個体が多くて、タスキだった場合が、ちょっとめんどくさいんだよな。まあ玉じゃないし、タスキ他に持ちそうなポケモンいないから、さすがに気合のタスキ持ちだろうな。膝打って、ちょ、いけるかどうかだけど、まあ、シザリガー自体は、物理耐久はちょっとあるけど、まあ、言うて、まあ、言うてさす、あー、タスキだよな。何言ってくるかな。クラブハンマーとかかな。風！クラブハンマーって確か外れるよな。まあ、タスキで耐える。クラブハンマーって命中100の技じゃなかった気がするんで、ちょ、めんどくさいな、これ。クラブハンマーコピーるんだけど、クラブハンマー外れる可能性があるから、ちょ、当てろよ。当てろ！そうだ。悪タイプのポケモンにイカズル心マネッコでコピーした攻撃技効かないんだ。またやっちゃったし、これなんか最近もやってたよな。いや、この仕様ポケモンの仕様で一番忘れやすい仕様だと思うんだけど、うわ、またまた振り出しからか。まあまあしゃあない。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。